謝る。こちら。これ何かわかる？しかも二人とも。わかんないです。これ何かっていうと、はい。これ、ここになんか入れて、こう、ギュポギュポするんですよ。はい。何かわかる？これね、なんだろう。ここを押すと、んこれがギュポギュポ動くの。なんだろう。洗うの？エッチな機械です、エッチな機械。これね。ねえちゃん。ダメ、これはね、麦ちゃんの足を洗う機械です。そんなここに、そう、水入れて、麦ちゃんの足を入れて、うんこうやってやると洗えるの。そうなの？めっちゃいい。すごいでしょ、これ。欲しい。麦ちゃん足洗い機でございます。そうだようん、ね。普通の子嫌がるよ。いい子だな、やっぱ。ねえ。ポンタは嫌がるな。さあ、こちらの麦ちゃん足洗い機。こちら、稲葉はねるが自分で買ったものではございせん。もらうものでござい見てくれてます。本当にありがこれとう。欲しいって言ってたらね、もらえたんですよ。ねえ、いいでしょう。すごい、こんなのあるんだ。ねえ。